板橋本町駅近くにある東洋大学の前にやってきました。この辺りで食べ物に関するイベントが行われるんです。その名も板橋織めしプロジェクト2016。ねんねに今年初めて開催されるの？でもこの織めしってなんだろう？ということで今回は板橋織めしプロジェクトについてご紹介します。それでは行ってきます。今年から始まったプロジェクト板橋織めしについて担当者に伺います。板橋織めしというのはどういうものなんですか？はい、こちらをご覧ください。はい、子育て世代から高齢者、アスリート、外国籍の方々などから美味しくて愛されるような一工夫したメイドイン板橋のオリジナル名物料理のことです。オリジナル飯っていうことなんですね。はい、なるほど。なぜこのプロジェクトが立ち上がったんですか？板橋織めしプロジェクトは、区内の飲食店や商店街が、チャレンジできる場、さらに、そこに集う区民の皆様に、交流を生む場、そういうことを目的として、立ち上がったプロジェクトでございます。これに伴い清水町の東洋大学前をメイン会場に11月27日日曜日イベントを開催。板橋織めしが食べられるキッチンカーの出店やステージイベントのほか、近隣の商店街も参加します。開催する場所には何か意味があるんですか？はい、会場となる、清水町周辺のエリアは、ナショナルトレーニングセンターや東洋大学総合スポーツセンターが、近いエリアでございまして、こちらは、4年後に迫った2020年の東京オリンピックパラリンピック、こちらに向けておそらく海外のアスリートがたくさん、練習や合宿などで集まってくることが予想されますので、そちら の来た海外のアスリートを、おもてなしするいただくために盛り上がっていただきたい地域ですので、このエリアを選定いたしました。なるほど、そういう意味が込められていたんですね。いや、これからが楽しみですね。清水町エリアのプロジェクトに参加するお店を訪ねます。串揚げ豚肉料理の穂高は板橋本町駅から徒歩5分、メイン会場から伸びるあけぼの商店街にあります。板橋織めしプロジェクトに参加されるということなんですが、はい、どうして参加を決められたんですか？はい、このお話伺って、近所でなんかその面白いイベントがあるということで、すごいやってみたいなと思って今回チャレンジすることにしました。そしてそのイベントのために、はい、メニューも新たに考案されたんですよね。はい、当店ですごく人気のあるメニューの、ジューシー豚の自家製ソーセージを使ったブリトーをちょっと開発しました。ジューシー豚のブリトー。はい、うちのお店ですごくこだわってる食材なんですけど、はい、陽明酒製造さんがプロデュースしてる豚で、陽明酒を作ってる生薬の搾りかすを食べさせて育ててる豚で、へ、はい、ジューシー豚っていうのは陽明酒っていうのが14種類の生薬を使ってるんですよね。でまずその14っていうのと、やっぱ身の質がものすごくジューシーだっていうことで、そのジューシーでかかってる、はい、そういう名前の由来があります。はい、私たちの体にもまた良さそうですね。そうですね、豚自体はすごく健康に育てられているので、もちろん人間にとってもすごくいいと思います。ちょっと珍しい種類の豚肉なんですね。そうですね、まだ全然有名じゃないんですけど、東京だとほとんど使われてなくて、うちの店ぐらいじゃないと今食べれない豚なんで、本当おすすめでございます。はい、というわけで一足先に板橋織飯を作っていただきます。作り方はおすすめのソーセージをグリルでしっかり焼き、野菜、チーズ、ケチャップをトルティーヤで包み、こんがり焼き目をつけたら完成です。はい、お待たせしました。牛豚ソーセージのブリトーでございます。香ばしい香りがしてますね。はい、焼き立ては最高だと思います。じゃあいただきます。はい、どうぞ。
ソーセージすごくジューシーですね。 ありがとうございます。しっかり旨味も感じられるんですけど、全然しつこくないですね。そうですね、やっぱりジューシー豚の特徴がすごく出てて、軽く食べられるんで美味しいと思います、はい。そして中チーズとか玉ねぎも入っていて、すごい具沢山なんですよね。はい、食べ応えありますね。はい、ありがとうございます。チーズも普通のチーズと燻製のチーズも入れまして、ちょっと香りがよりいいように工夫しました。なるほど。このプロジェクトに期待していることって何かありますか？はい、そうですね、この商店街がすごく盛り上がればいいなと思ってます。あとですね、うちのお店にもオリンピックとかに出た選手やコーチの方、監督の方とかが結構来てくださっているので、はい、でこれから東京オリンピックに向けて海外の方とかいろんな方がどんどん集まってくると思うので、そういうアスリートの方にも楽しんでもらいたいなと思ってます。こだわりのソーセージで作るジューシー豚のブリトー、スポーツ観戦や街歩きにぜひどうぞ。続いては板橋本町駅徒歩4分、旧中山道沿いにある飯どころ斉藤です。18年前にお米屋さんが始めた定食屋さん、家庭的な料理が味わえると地域の方に喜ばれています。こちらのお店の折り飯は何ですか？はい、里芋の落とし焼き、サラダ風というメニューになります。里芋の落とし焼き、はい、どういったものなんでしょうか？里芋をふかして潰しまして、それに鶏のひき肉と長ネギを炒めたものを混ぜ合わせまして、それを小判型にハンバーグのような形で焼きまして、それをサラダの上に乗せてあります。うん、珍しいですね。はい、初めて聞いたんですけれど、これは今回の折り飯のために新たに考えられたんですか？いえ、以前からうちのお店では提供しています。それで私たちのこのお店は家庭料理をメインとした定食屋なんですけれども、その私たちが子供の頃に母親が、作っていてくれた家庭のメニューをの芋ぺったんというふうに呼んでいたんですけれども、それではちょっと分かりにくいということで、里芋の落とし焼きというふうに名前を作りまして、昔から提供しております。芋ぺったんっていう昔からのお母さんの味を今回折り飯に選ばれたんですね。はい、作り手は店主でありお母さんでもあるとし子さん。ひき肉などが入った里芋はそのままでも美味しく食べられますが、焼くことで香ばしくなります。最後は特製タレをかけて出来上がり。里芋の落とし焼きサラダ風です。はい、こちらは定食で折り飯ってことになってるんですか？はい、全部薄くなるんですね。そうですね、薄く潰してます。なんかね、ネギですかね、いい香りがしてるんですけれど、はい、早速いただいてもいいですか？はい、どうぞ。ではいただきます。柔らかい。おいしいですね。ありがとうございます。口の中で里芋がふわっと溶けていくんですけれど、滑らかな舌触りでおいしいです。これは里芋のうまみでこんなにしっかり味がするんですか？そうですね、特にまあそんないろいろ味をこうやったりはしてないんですけれども、まあ塩、胡椒、醤油とかぐらいで、まあ、あとは鶏、まあ、ネギの香ばしさと鶏の旨味と、あと里芋の味とでできてる感じですね。ちょっとポイントにしたところとかありますか？まあ、普段よりも野菜サラダ、下の敷いてるサラダとかをちょっと量を増やしたりとか、これを油で揚げてコロッケにすることもできるんですけれども、そう油を使うなるべく使わないように入れてる落とし焼きの方にしようということで、ヘルシーっていうのを主体に考えて作りました。板橋折り飯プロジェクトは12月から来年の1月末まで開催。メニューは他にもあります。ぜひ食べ比べてください。
元蓮沼駅から徒歩5分の板橋区大原社会教育会館が10月施設の一部を改修し、マナポート大原としてオープンしました。こちらのマナポートはどのような目的でオープンしたんですか？はい、もともと大原社会教育会館と言っていた頃から区民の皆様が誰かが誰かに教えるという関係ではなく、お互いに学び合う、そういった学びの輪を作るということが大きなコンセプトになっていました。で、ただそういった輪の中に、中学生、高校生、もう少し上の若者世代というのがなかなか入ってきてくれないというのが、当時から悩みとしてあったんですね。なのでそういった世代に対しての、働きかけをより強めた新しい施設としてリニューアルオープンしたのがこの今の施設になっています。なるほど。中学生をはじめさらに上の世代の人たちも巻き込んで、みんなで学べる場になったということなんですね。はい、そうですね。そのマナーポートという名前ですが、こちらは何か意味があるんですか？学びのポート、つまり港ですね。学びの港としてここに集まった皆様が相互に学び合えるような、そういった関係を作れる場所になってほしい、そういった思いが込められています。同じくマナポートなりますもオープン。学び合える施設の中を紹介してもらいます。広さおよそ90畳のアイユーススタジオは中高生のダンスなどで利用されています。マナポートではスペースを提供するだけではなく、こんな試みも考えています。今考えていますのは、ダンスフリータイムといった形で、ダンスをする人であれば誰でも入れるような時間を設けて、もともとこの間でダンスを教えてくださっていた先生がいらっしゃるんですけれども、その方がその時間帯は、子どもたちに対して、ダンスをやりたいという子であれば、教えてくださるということにも、今そういう交渉をしているところですので、いろんな方を受け入れることができるかなと思っています。じゃあダンスに初めて触れられる子どもができてきたり、また違うグループ同士のダンスの何でしょうね、共有といいますか交流にもなりそうですね。そうですね。ここでは机と椅子も用意できて、勉強会でも活用できます。その勉強会の方を教えてくださる方も今ボランティアでお願いをしています。で、大学生であったり20代ぐらいの働き始めたばっかりの若い方々が、子どもたちに勉強を教える。で、勉強を教える時にもただ その受験学力5教科だけではなくて、例えば大学でこれ以前にあったことなんですけれども、考古学を学んでいるという学生の方が、考古学っていう学問があって、それがなぜ面白いのかっていうことを中学生高校生に語るって、そういった中で子どもたち自身が自分自身の夢も広げていけるんじゃないか、そういったことも考えています。他にも若者の居場所づくりとして卓球で楽しめたり、自習もできるライブラリーや相談室もあります。そしてオープンに伴いカフェコーナーも設けました。はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。こちらはお茶もいただけるんですか？今日はちょっと皆さんに来たので特別にご用意してますけれども、こういったカフェコーナーもご用意してますし、この部屋自体は飲食自由になっていますので、子どもたちも自分が食べたいもの、飲みたいものは好きに持ち込んでいいということになっています。で、また今ちょっとまだ準備中なんですけれども、子どもたち向けにも何かしら飲み物等を提供できるように今準備を進めているところになります。マナポートでいろんな人との出会いや交流が生まれることを期待します。昨年も好評だった板橋妖怪銭湯スタンプラリーを11月30日まで開催します。区内の公衆浴場で板橋の名所をイメージした妖怪を楽しみながら、銭湯の良さを満喫してみてはいかがでしょうか。プレゼントも抽選で当たりますので、ぜひご参加ください。魅力発信板橋ナビ、いかがでしたか？これからも板橋の魅力をどんどんお届けしていきます。せーの、またねー。